はい、どうも。この変更というゲームなんですが、まあ、一旦ね、ノーマルエンド、デュエルエンド両方見て、まあ、終わりを迎えたんですけど、なんていうのかな、こう、なんかガムをさ、まだ味がするのに、包み紙に捨てたような感じがしちゃってですね、まだ絶対噛んだら味がするんじゃないかなっていう気がしてしまったので、ちょっとね、今回今一度最初からやってみようかと思います。はい。というわけで、もう少々変更にお付き合いください。で、今回の目的としては、まあ、一旦そのエンディング2種類見た上で、もう一回最初からやり直すことによって、まあ、伏線だったり、演出の意図だったり、その辺をこう考えながら、こうストーリーの理解をね、深めていきたいっていう、そういうのが目的なので、視聴される方もですね、まあ、変更について一通り知ってる、まあ、エンディング二つとも見たっていう前提で私は話させていただきます。まあ、どういうことかっていうと、ネタバレガンガンしますよってことですね。はい。で、多分、適当なこといっぱい言うと思います。あくまでも私の解釈なので、まあ、皆さんの解釈と違っていたとしても、それをね、こう、そんなん違うとかって低評価のボタンを押したりしないでください。はい。というわけで、やっていきたいと思います。で、この時点で、もう現実じゃないよね。まあ、この言い方が合ってるかどうかってのはあるんだけど、まあ、ちょっと便宜上、レイちゃんの精神世界と言わせてください。レイちゃんの精神世界じゃないですか。で、そこに、ウェイ君が出てくることの意味っていうのがね、これ、改めて考えたら意外と、なんでだろうって思っちゃうんですよね。なんでここでウェイ君が出てくるんだっていう。うん。そうですね。まあ、イン先生はもう亡命していなくなってたみたいですけどね。そうか、ウェイ君、ちょうど寝てたから、イン先生がそのリストを見せつけられた時、知らなかったんだな。で、まあ、改めてこの、なんで、ウェイ君が出てくるかっていう話なんですけど、これだから、レイちゃんがそれだけそのウェイ君の死っていうか、まあ、死んでないんだけどね、本当は。死んでないんだけど、ウェイ君の死っていうものに対して、こう、すごく重く受け止めてたっていうかね。だってよくよく考えたら、読書会のリストってさ、ウェイ君を経由して入手してたじゃないですか。で、ウェイクもさ、多分、そんな簡単にリスト渡さないんですよ、普通は。だってね、見られたらまずいもんね、あれ。そう考えたら、ウェイクがリスト渡した理由ってのは、あれはレイちゃんに頼まれたから渡したと思うんですよね。だから、まあ、まさかレイちゃんが密告なんかするはずがないっていう思いもあっただろうし、もしかしたらその、なんていうのかな、こう、恋心っていうかね、まあ、好意はあったと思うんですよ、少なからず。で、多分、レイちゃんはそれも分かった上で、まあ、言い方はあれだけど、ウェイ君を利用して、リストを入手して、ただでさえこう、後ろめたいのにさ、それによってウェイ君が死んだってなったら、そりゃ、重く受け止めもするよね。うん。そう、これがさ、だからこの、うっすらこの帽子被ってんのがわかるんですよね、このスケッチが。だからこれがさ、多分バイ教官で、で、多分ね、ちょっとこう、ここにうっすらさ、もうちょっと背の低い誰かがいるように見えるんですよね。それがだから、ちょうどこのバイ教官に、レイちゃんがリストを渡した現場を、スケッチしたんじゃないかなっていう、まあそうなんじゃないかなっていう気がしますね。で、ウェイ君がこうやってレイちゃんの精神世界に出てくるのは、それだけレイちゃんがウェイ君の死んだことをすごくこう申し訳なく思ってたからかなっていう気がします。うん。で、
ここになんか写真があったんだっけ？土の下の根は枝に果実を実らせても褒められる音はしない。これ誰なんだろうな。誰かわかんないけど、まあ校長室ってこれ入れるのかな、この時点で。無理か。とりあえず、この時点ではまあ、まっすぐ昇降口に行くしかないのかな？うん。シャッターがなんか閉まってますよねっていう。で、まあ、ここでクランクを見つけるんだけど、他になんかなかったっけ？これなんだっけ？カオさんか。うん。で、ここにレイちゃんの作文が飾ってあるんだったっけ？はいはい。うん。なるほど。愛国心を育み、偉大な大総統を称えるためだけのコンクール。うん。でもそれに、レイちゃんがこう、優秀賞っていうかなんかもらってたってなると、なんなんだろうね。レイちゃん、そういう気配があったのかな？うん。まあいいや、とりあえず、クランクをここでもらっちゃいますか。でね、なんかね、たまにこう、ロード中に録画が止まっちゃうんですよね。なんか知らないけど。で、なんかこう、首吊りっぽく服が干してあるのもなんか意図があるのかな。うわ、虫の音が。首吊りってなると、やっぱりあの、ラスト、ノーマルエンドのラスト、あれを思い浮かべますよね。はい。まあ、ここでクランクを入手するんだけど、この部屋に入れるのがこの瞬間しかないんですよ。なんかあったりしないかな。金剛鏡。金剛鏡、これ調べときゃよかったな、私。金剛鏡ね。うん。なんかこの辺もなんか意図があるんだろう。汚れた雨がっぱ。うん。これが石油ストーブですね。うん。まあ、いっか、とりあえず、開けちゃいますか、シャッター。で、あ、一旦ここ開けなきゃダメか。うん。で、開けた上で、クランクを使うと。で、この先に、レイちゃんいるんだっけ？ここ行動だよね、確か。あ、違う。まだ、これがあるのか、このストロークが。この先ですね。で、他に行くところはないから、まあ、行っちゃいますか。うん。入りましょう。で、やっぱ、レイちゃんがさ、椅子に座った状態でこう、いるっていうのが、この意図もね、まだ、なんか分かりきってないっていうか、この意味なんだよな。だからやっぱ考えられるのはやっぱりそのノーマルエンドがちょうどこの行動でこの椅子の上で首をくくったっていうエンディングだからそれとリンクさせてんのかなっていうのはあるんだけど、ただね、あ、でもこれさ、気のせいか。なんか、よく見たら、ウェイ君、ちょっと透けてる気もするんだよね。まあ、いっか。起こすか、とりあえず。だから、レイちゃんにとってはこの、自分が死なしてしまったこのウェイ君に叩き起こされるっていうのが、まあ、これは、でもこの時点で、レイちゃん、ウェイクのことを覚えてないっていうか、そ
うなんだよね。ここでレイちゃん記憶なくしてんだよね。だからノーマルエンドで首くくって記憶がリセットされてこうなるってことなのかな。いや、私てっきりさ、あのノーマルエンドでさ、誰もいない行動が映って終わっていったから、あの時点でレイちゃんはこう学校から出たんじゃないかなって思ったんだけど、そうじゃない気もするね、この感じ。そう。だからね、この精神世界に、レイちゃんとウェイ君だけっていうね。で、ウェイ君もこの後消えますからね。本当になんかよっぽど、申し訳なかったんだろうな。多分そのレイちゃんもさ、そんなにウェイ君とさ、親しいわけでもないと思うんですよ。リストをもらうためだけに近づいた存在かなって気がするんで。なんか根はいい子なんだよね。根はすごいいい子なんだけど、で、冷静に考えりゃさ、結果どうなるかわかると思うんだけど、まあ恋は盲目っていうのかな。うん。で、このネックレスっていうのは、チャン先生からのプレゼントだと思うんですよね。で、どこまでの記憶が飛んでるかはわかんないんだけど、まあ少なくとも大事なもんだっていうのは覚えてんだよね。うん。チャン先生との唯一のこう、つながりをね、保ってるもんですからね。うん。でもチャッター4の時点じゃなかったからな、ネックレス。で、私がずっと気になってるのはこの換気扇なんですよ、ここの。この換気扇がさ、そう、ここにネックレスがあることの理由よ。そっか、傘がいるんだっけ。で、多分だけどさ、レイちゃん、いじめられてたと思うんですよね。家庭がああなったりとかさ、あと、まあ密告者っていうか、まあ密告したわけじゃないですか。で、多分チクリマってのは多分レイちゃんに対してこう誹謗中傷があったことを示してると思うんですよね。って考えると、これはだから、レイちゃんの実体験なのでは？実際に、だからいじめでもさ、ほら、物を隠すってよくあるじゃん。だから、こうやって、ネックレスを換気扇の奥に入れられたっていう実体験があんのかもね。で、チャプター4とか、その、まあ、エンディングの時点でネックレスを持っていなかったのは、結局、彼女は、ここにネックレスがあるのを見つけられずに死んでいったのかな。そんな気もちょっとしますね。うん。あ、下降りてる。そうだ。下降りるんだった、この子。上がってくるかな？上がってきた。で、これで。よいしょ。ほら。うん。うん。多分だから、そういういじめを本当に受けたんだな。だから自殺も結局そのいじめに耐えかねたのかもね。まあ、罪の意識ってのもあったと思うけど。うん。さて。で、この椅子はね、ちょっと気にはなるんだけど。うん。ただ、そう、彼女はさ、でも、自殺は、投身自殺だったはずなんですよね。だから、首を吊るっていうのがね、なんかピンとこないっちゃ来ないんですよ。うん。大昔からあるご在住。うん。
分かってる分かってる。で、この先で、あれだよね、橋が崩れてたんだよね。そう、その橋が崩れてるっていうのもさ、ノーマルエンドとリンクしてるんですよね。ノーマルエンドでもさ、なんか橋が崩れてもう渡れないって、なんか、誰だっけ？チャン先生かな？言ってたよね。だから、そう考えるとやっぱりノーマルエンドは学校からやっぱお前は出れないんだっていうエンディングなんですよ。うん。だから橋が崩れてるっていうことこそ、学校から出れないっていう、それを示してる。そう。だからこれは、本当にあの、ノーマルエンドのラストを、がっつりリンクさせてるんだよ。うん。で、この血のような川。これも結局だからノーマルエンドで川がこんな感じだったよね。こんな赤かったような気がするな、確か。ちょっと正直死体が浮かんでたからそっちに目がいっちゃって、色まで見てなかったけど。うん。で、まあ、ここでこう、過剰に反応してんのも、だもう、覚えてない、この時点ではもう忘れてんのかもしれないけど、こう、どっかで、その自分がやった罪っていうのを連想したのかもね、ここで。自分は大変なことをしてしまった、いっぱいいろんな人を殺してしまったっていうのを、血っていうワードから、パッとこう、うっすら連想したのかもしれないね。それで過剰反応した可能性はあるね。うん。そうね。そう。だから私はまさにこの理由を知りたくて今やってんですよ。うん。確か最初にこれ見たときは、本当に、羽生田村じゃないかとか言ったよね、多分。もう赤い水ってなったら絶対私ね、サイレンを思い浮かべるからね。うん。まあなんかこう結末っていうかそれを知ってしまうとこのウェイ君の説明もより無理やり感がねすごいよね。うん。そうね。だからノーマルエンドの学校に戻るしかないっていう。やっぱあれは、うん、学校から出たんじゃないんだな。だそう考えると、トゥルーエンドがね、トゥルーエンドもさ、結局学校からは出てないはずなんだよな。そうですね。だから、うん。なんかこう、もしかしたらこの家庭が崩壊する前のレイちゃんはこんな感じだったかもね。言ったらこう、多分、家庭崩壊前だったら、こう、中心人物、クラスの中心人物だったり、こう、人気者だったり、で、優等生だったと思うから、そう考えると、本来のレイちゃんはこんな感じの、こう、明るく、こう、快活な感じの子なのかもしれないね。うん。グオフォンってのはバイ先生だっけ、確か。うん。バイ先生じゃないんだよ。教官なんだよな、あの人は。うん。
そう。このモノマネのクオリティもさ、高いんでしょ？多分普段からやってたんだよね、きっと。今、突然やったわけじゃないと思うんですよ。多分、何回かやってる、彼女のレパートリーだと思うんですね、これが。うん。だから本当はこういう明るい子だったんだけど、だ結局その、なんていうのかな、家庭崩壊だったり、まあいろいろあって、こう、どんどんこう、暗いっていうかね、なってしまったのは本当にかわいそうかなっていうのはあるけど。うん。すごいな。なんか、もっとさ、飛ばせるかと思ったけど、今見たらもう20分経ってるね。そんな、もっとこう、スパートかけるかなと思ったんだけどな。うん。うん。だこの辺のやっぱ、そうそう。だ多分、こう、裕福だったし、ただそういう扱いも受けてたんだろうね、今まで。こう、甘やかされた小娘のくせにみたいなことを、多分、こう、言われたこともあったと思うんですよね。で、ちょっとこういう反応を示したんだろうな。うん。さて、で、うん、なんかね、ここで手に入れてないメモをチャプター1が開始した時に持ってた気がするんだよな。だから俺もしかしたらなんか見逃してんのかもしんないね。で、ここでウェイ君が消えると、こっちには行けないから。だからこの白黒のこの世界は、チャプター4でレイちゃんが進んでた道なんですけど、そうか。黒白無常。言ったよね。黒白無常ってなんか、なんだっけ。罪を裁くんじゃなかったっけ、黒白無常って。だから、このモノクロの世界っていうのは、レイちゃんのその罪の意識っていうのの実体化した世界、ちょっと何言ってるか分かんないかもしれないけど、じゃないかなっていう。だから、ウェイ君がそこで消えていくっていうのは、ウェイ君が死んだのを自分の罪だというレイちゃんの意識が操作したんじゃないかな。そう。で、これもなんかね、ノーマルエンドとちょっとリンクしてるなーっていう気がしてて、要は椅子があって、で、ロープがあって、まあ逆さ吊りだけどね、こっちは。ただよく見たらこの、こう首をね、うっ血っていうかロープで締められたような跡があるんですよね。なんか我々は、レイちゃんの体験したことを、時系列順に体験してるわけではないんじゃないかなっていう。だからもしかしたら、ノーマルエンドのラストからいきなりここに来てる可能性もあるんですよね。まあそう言われると、プロローグはどうなるんだって話もあるんだけど。でも、この構図のリンクのことを考えると、可能性はあるんじゃないかな。首吊りのロープがぶら下がってる理由。で、椅子がある理由。自分がそこで寝ている理由。行動にいる理由。それをすべて、レイちゃんが頭の中で辻褄合わせた結果がこれなのかもね。だから。首吊りロープと椅子。で、舞台。うん、なんか思ったよりも長くなっちゃったな。続きはじゃあ次回にしましょうか。